ごちそうさまでした。本日サムゲタンバッチリ体の温まるお夕飯でした。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかったです。満足満足。
ただきます。さっぱり。完食。すっごい美味しかった。シャインマスカットとってもさっぱりで甘すぎず美味しかったです。珍しく贅沢なデザートごちそうさまでした。感じのラーメンで頑張ります。いただきます。ごちそうさまでした。